皆さんおはようございます。こんにちは。こんばんは。ゆっくり報道ステーションへようこそ。今日もホットなニュースをお届けします。最後までお楽しみください。最後までご視聴ありがとうございました。皆様の声が励みとなるので、評価お願いします。